序章、三つの学級。まだ序章か。いや、導入長くね、なんか。森の中で傭兵が出会ったのは三人の若者。ガルグマク大修道院に併設される士官学校の生徒であり、三つの学級の級長であった。ここまでは前作と一緒だよね。野外活動中だった生徒たちを救い、盗賊の頭を撃った傭兵は、その角でガルグマクへと招かれ、大修道院の門をくぐることになる。今んとこ前作の先生のポジションが今作の主人公に置き換わった感じだけど。おー、来た、ガルグマク。警備ガバガバクマク、大修道院ことガルグマク。いや、でかっ、こんなでかかったんだ。もう城だな、普通に。一個のガルグマク大修道院ということで、おお、こちらの傭兵殿になります。おい、セテス、レア様もいらっしゃる。私はレア。すでに聞いていると思いますが、セイロス聖教会の大司教を務めています。レア様、お久しぶりです。生徒たちを救ってくれたこと、あなたに心より感謝していますよ。レア様、ランコにはどういう対応するんだ。いや、前作の先生はさあ、調子に乗る、恐縮する。あー、まあここは恐縮しておけ。恐縮ね。できる限りのことをやっただけよ。前作はファミチキいたからさ、なんか目つけられてたけどさ。そう、かしこまらずとも良いのです。レア様に、あなたは素晴らしい働きをしたのですから。ランコには謎の真っ白男がついてるから。さて、君をここへ呼んだのは単に感謝の言葉を告げるためではない。セテス、え、フレンちゃんは？フレンちゃんいないの？実は教団から君に一つ提案があるのだ。おお、なんだよ、言ってみろ。提案？うん、提案。このガルグマク大修道院に士官学校が併設されていることは聞いていよう。え、また先生か？これ。その生徒に、お、君もならないかというものだ。なるほど、生徒か。はあ、私が士官学校の生徒？いや、だから先生じゃなくていいの？先生足りないんじゃなかったっけ？あなたは傭兵とはいえどこかの団に所属しているわけではないと聞きました。ほう、まあ、年齢的にってことなのかな。それにあなたが助けた宮長たちと同年代であるとも。ああ、そっか、先生は年齢不詳だったもんな。この学びで過ごす時間はきっとあなたの人生を実り多きものにしてくれるでしょう。なるほど、同年代だから生徒になるのね。僕たちの力について報告を受けていて野放しにしたくないのかもしれないね。ああ、それも絶対ありそう、レア様だし。しかしまるでこちらが断ることを想像していないようだ。腹が立つかい？いや、俺からしてみればむしろありがとうございますだけどな。断る興味を示す。いや、まあランコ的には不本意かもしれないけど、俺的には興味を示していただきたい。私には目的があるの、うん、そのためには強くならなくちゃいけない。そうね、灰色の悪魔に勝つ。ここでそれが達成できるなら興味はあるわ。ああ、なるほど、そういう流れでね。そうか、大修道院にはセイロス騎士団をはじめ多くの強者が出入りしている。うん、てか強者しかいないよね基本。君が強くなりたいというのなら他にはないいい環境だと思うぞ。でも先生どうすんだ。さて、どうやら逃げ道は塞がれたようだ。となれば君の選択肢も一つか。ラルバ的には入ってほしくないのか。承諾する。ああ、もう言ったか。じゃあお世話になるわ、その提案に乗らせてもらう。ああ、でこれクラス選ばせるだろう絶対。おお、決断してくれたか。にっこりセテス君がその選択を悔やむことがないよう我々も尽力させてもらう。いや、絶対どのクラスにしますかの流れあるだろう。で、この後あなたには期待していますからね。あ、ありがとうございます、レア様。それでは我が輩から士官学校について改めて説明させてもらおう。あ、てか、イエリッツァ先生もいるじゃん。士官学校には3つの学級があり、ホドラ各国の前途ある若者たちが集まっている。あー、そうですね、イエリッツァ先生こういう集まりに来るんだ。生徒には貴族も平民もいるが、修道院内では身分によって扱いを変えることはない。うん、でもなんか出身国で分けられてるよな。有望な生徒たちが一つの寮で生活を共にし、
切磋琢磨して1年間を過ごすのだ。1年ね。え、また1年過ごすのか。3つの学級はそれぞれ出身国ごとに分かれているの。あー、ですよね。はい。エーデルガルトが酋長で、出た、アドラステア帝国出身者が集まるアドラークラッセと、アドラークラッセね。はい。リミトリが酋長で、ファーガス神聖王国の出身者が集まるルーベンクラッセ。ルーベンクラッセ、まあ、前作だと俺ここ選んだけどな。それにクロードが酋長で、レスター諸侯同盟の出身者が集まるヒルシュクラッセよ。ヒルシュクラッセ、まああと1個ボルフクラッセっていうのもあるんだけどね。こちらで所属を決めても構わないのだが、士官学校への入学はこちらが提案したこと。おお、選ばせる流れ。特例というのもあるし、ああ、君の方で所属する学級を選んでもらおうという話になった。わかりました、任せてください。あ、いいの？いいんだってさ、ランコ。もちろんですよ。あなたの望む学級を教えてもらえますか？いや、まあいろいろ考えはしましたけど、前回まあ姉さんのいるアドラークラッセ、ディミトリのいるルーベンクラッセ、あとクロードがいるヒルシュクラッセ、まあまあでもね、前作俺はルーベンクラッセ選んで、で彼らの物語を見届けて、でまあさっき野営地で話した時も感じたんですけど、やっぱ俺はルーベンクラッセだな。ディミトリが酋長を務めるルーベンクラッセですね、はい、いやー、もう一択でお願いします。ここはもう素直に自分が一番見たいと思ったこのクラスで、いやー、新しいルーベンクラッセの未来を見届けましょう。彼らと良き関係を築けることを願います。はい、お願いします。まあ、今作は先生じゃないみたいだけどね。さて、君の学級が決まったところで、イエリッツァ先生、我々も担任する学級を決めるとしようか。ああ、そうだ。てか先生どうすんの？そうね、急遽担当の教師も一人変わってしまったし。あ、だよね、これの代わりに先生になるって話だったもんね、前は。 あなたは初対面よね。はい。こちらは武術師範のイエリッツァ先生よ。出た、イエリッツァ先生、はじめまして。イエリッツァだ。声低く、そんな声低かったっけ。挨拶する、強者の香りを強キャラオーラを感じ取っている。こっちにしとくか。私より腕が立ちそうね。あなたに鍛えてもらうっていうのも悪くないかも。確かにこの人は強いぞ。お、例のカツカレーだしな。あら、珍しいよね、イエリッツァ先生が興味を示すなんて。お、強者の匂い感じ取ってるじゃん。どの学級でも構わんなんて言うから、どうしたものかと思っていたけれど。ほう。え、これこの人が先生になる感じ？それならこの子のいる学級の担任になったらいいんじゃないかしら。あー、マジか、そういうことになるんだ。構わんと言った。マジで？好きに決めてくれ。この人担任とかできるクラスの？うん、特に問題もなかろう。おー、では残った2学級を我々が受け持つ。ランタンの代わりにイエリッツァ先生が。はあ、こうなるんだ。そういうことになるわね。滞りなく決まってよかったわ。じゃあよろしくお願いします、イエリッツァ先生。それじゃあ、言いにくいわ。私は担任じゃないけれど、これから1年よろしく。よろしくお願いします。はあ、こうなったか。話がトントン拍子に進んでいくね。ねえ、ついていけてるかい？いや、でも前作もこれぐらいトントン拍子だったからな。ええ、担任よろしく頼むわ。いやー、これどうなるんだ。今節の課題は追って伝える。 あそうか、課題とかあったな。なんかもう課題が出撃だったよね。なんか戦闘だったよな。課題について説明していなかったか。お、ハンネマン先生。士官学校では学級ごとに毎節教団への奉仕活動のような形で課題が課せられて。あ、あれ奉仕活動だったのか。奉仕活動で山賊を殺してたりしてたんだ。お、生徒が使用可能になりました。あ、なんかソシャゲのガチャみたいな感じで出てきた。はいはいはい、これで使用可能ぐらいになったってことね。ほー、いよいよだな。じゃあ
お、出た。イエリッツァ先生から話は聞いた。デミトリ、ルーベンクラッセを選んでくれたんだな。いやもう実家のような安心感。何これ。こうして共に学べることを嬉しく思うよ。おー、ランコ、改めてこれからよろしく頼む。制服着とる。いやちょっと制服着るとモブ感出るな、なんか。君が学級に編入してくるって聞いてみんな楽しみにしてたんだよ。本当に楽しみにしてたの。よかったら今晩君の歓迎会をさせてくれないかな。マジかよ。食堂でだけど。いやいいよ全然、支援値高めようぜみんな。そうそう、君みたいに素敵な女の子がうちの学級に来てくれるんだ。ちょ、やっぱシルバー女の子だとこんな感じなんだな。この機会にみんなで同じ飯を囲んで親睦を深めておくのがいいと思ってね。おい、めっちゃ歓迎ムードじゃん。てかなんかフェリックスちっちゃくね、あれ。こんなちっちゃ、あ、いや他がでかいのかこれ。そうか、別にちっちゃくないよなフェリックスって。他3人はでかすぎる。そんなことよりも剣の腕を確かめたい。おい出た。お前は傭兵として身を立てていたのだろう。剣のことしか考えてねこいつ。まあこのイノシシが腕利きだというのなら間違いはないのだろうが。そうか、フェリックスはまだ見てないんだな戦闘。剣を交わしてみなければわからないから。おい、いいのか。訓練場に来い。食堂よりも先にだ。いやお前無双なんだからリアルにぶっ飛ばされるぞこの世界だと。フェリックス、気持ちはわかるけど、あ、もう少し言い方に気をつけなさい。イングリッドちゃんの委員長ムーブいいですね。ですが私からもぜひお願いします。え、どっち？皆も私もあなたに興味があるのです。俺もあなたに興味があるよイングリッドちゃん。もちろん構わないわ。おお。この感じ傭兵団を思い出すわね。あ、そうなんだ。確かに仲良かったもんな、なんか。あらあら。もうあらあら出た。訓練するのはいいけれど怪我しないように気をつけてね。ベンツ姉さんのあらあらいただきました、ありがとうございます。そうだ、訓練場はちょっと分かりにくいところにあるから後で案内するよ。アネットちゃんありがとね、気使ってくれて。この間なんて訓練場に行きたかったのに、うん、迷った末書庫にたどり着いちゃったし。ああ、そうなんだ。いやファストトラベル使うといいよアネットちゃんも。ポドラで一番大きな修道院ですものね。あらあら、気を抜くとすぐに迷っちゃうわ。いやベンツ姉さんもファストトラベル使ってくださいぜひ。生活の上で困ったことがあれば言え。お、ドゥドゥの字ありがとな。お前は殿下を救ってくれた。おー、そうか。できる限り力になろう。それですでに信頼してくれてんだな、ドゥドゥは。あ、課題は聞いているな。マリトッツォ先生、課題。はい、盗賊団鉄の王残党の討伐。あ、最初の課題にしては難易度が高そうですが。ああ、なるほど、コスタスのとこの残党討伐。盗賊のコスタスは撃ったのだから残党の討伐はたやすいと判断したのだろう。え、あの十字士戦やんないんだ。そうだ、準備をしておけ。おお、イエリッツァ先生だからかな。ええ、行っちゃったわね。山賊の討伐か、いきなり。イエリッツァ先生、言葉づくなだよね。ね、正直ちょっと話しにくいかも。いやでもランタン先生もそうだったからな。大丈夫よきっとすぐになれるわ。こう思われてたのかな。寡黙なだけで悪い人ではないと思うし。いやー、どうだろうな。まあカツカレーではあるけどな。それにしても初めての課題でいきなり盗賊の討伐かの少し不安だな。もしかして呪術戦はもう終わってんのかな。そうだな、先の一件といい殿下を再び危険にさらすような真似は。まあでも課題なんならやるしかないよな。お前は心配しすぎだドゥドゥ。それに今回は心強い仲間もいる。うん、まあディミトリ自身めちゃくちゃ強いしな。お、自信満々に。まあここは自信満々に、任せて。うん、一度戦って倒した相手だし。まあ鬼のように強いしなとランコ。さすが、言葉に説得力があるな。いやなんかめっちゃ褒めてくれるなみんな何はともあれ節末の課題に向けてみんなできちんと準備を整えておこう。おお、そうしよう。え、これ授業とかあんのかな。お前の力頼りにしているからな。おお、任すとけディミトリ。いやー、これ、あ、力強くうなずく軽口を、あー、まあ軽口叩いとくか。
強いよな、ええ、あ、効果なかった。私の活躍でディミトリの出番をなくしてあげるわ。やっぱあれだな、ディミトリはラフに接される方がいいんだな。そういう方が好きなんだな。ほう、お、2週間後、お、2週間経った、いきなり。あ、姉さんと、マリトッツ先生。え、なんか、あ、これそうか、赤い羽募金おじさんとカツカレーだ。いや、もう何言ってるか分かんないと思うけど。ここにいたか、イエリッツァ。お、騎士団から連絡があったぞ。セテス、なんだ。セテスか、凍滅の時間ということだな。凍滅語録が出ている。例の盗賊団はあのまま北に逃げ、王国はローベ領との境界あたりの谷に入った。ああ、コスタスのところの残党ね。すでに騎士団が退路を断ち、生徒たちの実戦を支援する準備を進めているそうだ。いや、なかなかすごいよな、このシステム。改めて承知した、すぐに向かおう。生徒に戦いの練習させるんだもんな、授業で。当然だが、生徒の中には実戦が初めての者もいる。あ、そうなんだ。あ、呪術師やってないのか、やっぱ。くれぐれも気をつけてくれ。君のような手だれがいれば万一もないだろうが。はあ、なるほどね。分かっている。なんかイエリッツァ先生出番増えてんな、よかったな。おい、お、課題に出るぞ、みんなを集めろ。ランコ来た、いよいよ課題かいよいよね、了解したわ。楽しそう戦いに飢えているランコはこっからまた戦闘か。いや、今んとこ大きく変わってる感じはしないけどね、その前作と。盗賊を見失った。あ、え、あ、見失ってるじゃん。ちょっと面目ないが、その通りだ。何者かが天意の魔法を使った可能性もある。おい、セイロス騎士団だが、あんな少人数の盗賊団の、しかも残党を救って何がしたいのか。あ、誰かが助けたってこと。なるほど。お、血の匂いを。なんか言ってるちょっと先生、生徒たちが見てますからあんまり人前でそういうこと言わない方がいいですよ。血の匂いいや、こういう人なんです、気にしないでください。みんな行くぞ、ついてこい。いや、実際たどれるのかもしれないけど、あんま口にしない方がいいですよ。イエリッツァ先生、どこへ。あ、行っちゃったよ、一人で。一人で行かせるわけにもいかないな。おい、協調性ねえな、分かってたけど。盗賊の居所に見当がついたのかもしれない、ひとまず後を追ってみよう。そうするか。いや、ディミトリの方が先生みたいになってるじゃん、これ。ゾロゾロゾロ。たわいない。え、なんか言ってる先生。一人で進まれては。あ、これは。え、何、なんかびっくりしてるけど。みんなすでにこと切れているな。お、風体を見るに盗賊のようだが。これやっちゃったの先生が。私が始末した。おお、正直に言えて偉いね。あ、そうなんだ。もしかして私たちが討伐する予定だった盗賊ですか。じゃあ課題解決しちゃったのこれ。おそらくな。あの砦に逃げようとして。いや、ちょ、何してんのこの人生徒の課題ですよ。なるほど。では あの砦こそが盗賊の根城なのでしょうか。あ、あそこ行くぞってこと。いや、でかっ砦。そうかもしれませんね。周囲の村に被害が出る前に急いで制圧しないと。ああ、なるほど。俺たちで行くのか。奴らが浮き足立っている今ならば、たやすく一網打尽にできよう。お、向かうぞなんだそのガッツポーズはやる気満々かよお前。いやいやいや、ちょっと待てよ。あの砦なんか変だと思わないか。おお、シルバン、さすが、何かに気づいている。ああ、同感だ。お、デビトリ族の根城だというのに、火も焚かれていなければ人の気配もない。おお、冷静に見ているぞ。俺たちを呼び込むための策ということでしょうかどっちがイノシシだよこれ。フェリックス、おい帰りたいという、行きたいという。ああ、まあでもランコ的には行きたいだろう、戦闘大好き。もしあれが盗賊の根城なら潰せば大手柄よね。楽しみだわ。好感度上げてんじゃねえよ楽しみではないけど、砦に向かうのは賛成かな。お、異変が起きているならなおさら。アッシュ、正義感強いな。いずれにせよ俺たちが勝手に決めていい問題ではないだろう。いや、まあ確かにな。先生どう思いますか。そうですよね。
まだ課題中ですし、イエリッツァ先生に判断を仰ぎましょう。いやー、絶対行くっていうだろう。砦に入り、賊がいれば撃つ。ですよね、マリトット先生の遊びますよね。でも、盗賊の砦でしょ。私たちと先生だけで大丈夫かしら。いやー、ベンセンさん大丈夫です。この人カツカレーなんで心配ありません。賊がいたとしてもわずかな数だ。おえ、制圧に手間はかかるまい。討滅しに来たわけですしね、ここに。いざという時は私が始末する。いやマジ味方にいると心強いな、本当にこの人。そう簡単に行きますかね。やっぱり悪い予感がするんだが。まあ確かに罠感はあるよな、なんかな。けど多少の危険を覚悟しなければ戦果は得られないわ。お、腹をくくりましょう。そうしましょう、イングリッドちゃん、守ってあげるから大丈夫だよ。殿下、万一の時は俺にお任せを。ドゥドゥの字、さすが王の盾。もちろん危険を感じたら後ろに下がる。俺だけでなく皆もお前もそうしてくれ。わかった。いや実戦初もいるわけだしね。ふん、砦に何が待ち構えているか。おい、切りごたえのある連中ならばいいがな。じゃあ前髪口入ってる。前髪食いながら喋んな。まあきっとなんとかなるわよね。いやそうですよ、ベンツ姉さん。イエリッタ先生もいるのだし。やべ、フェリックスとイエリッタ先生が面白い。方針は決まったな。みんなくれぐれも警戒を怠るなよ。お、任せてください。殿下、シルバンは不安そうな顔してるな。おー、始まった。賊の殲滅、討滅といえ、はい、賊の討滅ですよね、マリトット先生。これはあれか、戦闘前のブリーフィングだな。ユニット変更、あ、これまだできないのか。あ、じゃあ固定メンバーってことね。わかった、じゃあとりあえず戦闘開始するか。多分後々は、あ、すぐ始まった。あ、ちょっと待って、マリトット先生勝手に言ってる、あの人。あ、副官任命。味方ユニットに接近しているワイで副官。ほうほう、前衛のの、あー、これあったな、前作にも。これさ、確か副官にしてると支援値上がったよね。はいはい、なるほど。本作は戦場で副官にするのか。 OK。 ディミトリどこだ。ディミトリ、支援値上げようぜ。ちょっとランコと仲を深めよう。ディミトリ、痛い。おい、ディミトリ、副官になれ。よし、オッケー、捕まえた、オッケー。よっしゃー、支援上げまくるぜ、おらー。一人だけ世界観が違いすぎる、相変わらず。おー、なにこれ。あ、そんなんできんだ。 LA で、あ、なるほどね。ディミトリに変えられる。そして面白好き。出た、ディミトリの面白やり連打だ、おらー。いや、これ普通に強いんだろうな。オッケー、ディミトリメインキャラでいくか、今回は。お、アシとドゥドゥも戦ってるぞ。スケ出しする、おらー、アッシャー制圧した。この程度か。エリック、さっさと次に行くぞ。いや、お前はどこで何をしてるんだよ。フェリックス見当たんねえぞ、この戦闘で。アッシュはいるけどさ。いや、てかトマトビッツァ先生馬乗ってんのいいな。それってあれですか、やっぱソシアルナイトだから乗れるんすか。いいな馬、俺も欲しいな。そのうちまた兵種の変更とかできるんだ。そしたらマリトッツ先生みたいに馬に乗れんのかな。お、宝箱だ、光ってる。鍵が必要そうだな。鍵、あ、僕なら鍵がなくても開けられますよ。おー、アッシュ褒められたことじゃありませんけど。確かにアッシュはそうだった。あ、この要素もあるんだ、ちゃんと。え、じゃあ、違う、アッシュに指示を出して、宝箱のとこに、ここに先生いるんだけど、あ、ある、進みましょう。なるほど、こういうことね。すげえな、ちゃんとファイアーエンブレムっぽい要素がある。あ、アッシュ行ってる、ほらー。やっぱオディミ強えよ。盗賊、宝の鍵、はいはい、あ、宝の鍵持ってるやつだと開けられんのね、宝箱。なるほど。あ、じゃあこの盗賊倒しとくか。宝の鍵手に入れとこう。やったれ、オディミ、危ない、イケメン回避。
ちょっと遅れたね。ほら、よいしょ、オッケー。いやこれやっぱディミトリ強くねえか。マジ連打してたら勝てんだけど。あーでアッシュも宝箱開けた。なるほど、こういうことか。いやもうずっとこれやってるわディミトリ。槍がすげえよ。あーレベルアップした。これはお、オディミ、おい、あ力上がってるねちゃんと。よし、いいぞ。オディミは力上がってなんぼだから。あとは砦の中を制圧した。あでも奥にまだ、お、調べろ。血の匂いを感じ取っているマリトット先生が。地下を調査 OK。 ここにもいるな。いっけー、おデミトリ500。いやてか山賊500人もいたのかよこんなか。僕だってやってみせる。それ残党ってレベルじゃないだろ、本体だよもう。お、え、誰か捕まってるわね。あれ、あ、士官学校の生徒じゃない？え、モニカじゃない？え、モニカだ。え、捕まってるぞ。あ、こいつを倒すか、とりあえず。じゃあ待てよ、オディミの餌食だ、剣を持ってるやつだな。よいしょ、おらー、イケメン好き。いや、これマジで強い、これマジで強い。動き面白い割にクソ強い、これ。おいしょ。もうずっとこれやってたらいいんだもん。やった。いや、モニカだよね、これ。あ、ほら、モニカだ。あれ、この子さ、助けが来るなんて。あれだよな、フレンちゃんと一緒に捕まってた。どうしてこんな場所に。あれ、いや、そんな話をしている暇はないか。カツカレーが捕らえてたんだよな。とにかく、助けていただいてありがとうございます。え、もうこのタイミングで助けちゃうんだ。そいつを逃がすな。クロニエ様に八つ裂きにされるぞ。あ、出た、クロニエ様。あ、まだ化けてないってことか。ここは危ういな。え、彼女を連れ逃げるぞ。いいのか、カツカレー逃がしちゃって。なんかストーリー変わってきた。いや前作だとクロニエがこのモニカに化けてたんだよな、護衛。あ、はいはい、モニカを護衛するってことね。連中の狙いはその女のようだな。フェリックス、助けたからには守り通さねばならない。いやお前マジでどこにいるんだよ。どこから話しかけてんのこれ。よっしゃー、おいしょ。先を急ぐ。よし、オッケー。これでモニカが逃げられるってわけね。いやこれモニカを助けたってことは、え、あれか、ジェラルトさんは、まあでもそもそも学園に来てないけど。もう賊の気配はないな。オッケー、殲滅したか、討滅しましたね、ピザハット先生。もう原型ないわ。おいモニカ待て、一目散に逃げるじゃんお前。ちょっと待て待て待て、護衛しなきゃいけないんだから。ここまで来れば安全でしょうか。え、これ歴史が変わるぞ。信じらんない、私のネジロをめちゃくちゃにして。出た、クロニエ、クロニエす、え、どこどこどこ。あ、いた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 、意外と近い。あ、もう戦うのクロニエと。はえー、私の名はクロニエ、あんたの命を奪うものよ。え、なんちゃって。え、勝てる、この段階で勝てるもん。れたか。え、ではやつを。いや、いいの、マリトッツ先生倒しちゃっていいの。え、じゃあ待てよ、クロニエに一斉攻撃の指示を出して、で戦う。いや待てよ、ここは無双乱舞使うか、行くぜ。あー、ランコもいる。あ、協力技になるのこれ。へえ、ほら、おー、オディミ来た。もう息がぴったりだこの二人。よいしょー、いいね。モニカ巻き込んでないかこれ、大丈夫か。あ、レベル上がった、ランコガンガンレベル上がるな。さらに強くなる気だ。そして、あ、倒しちゃった、ちょっと無双乱舞一発で。こうなったら、お、この前捕まえたあれを出しなさい。捕まえたあれなんだ。おお、魔獣だ。何、いやちょっと最初の課題から飛ばしすぎじゃない。あの獣、もう魔獣と戦うの。マジか、倒すしかなさそう。倒せるのか。いやでも倒せるんだろうな。あ、なんか体力いっぱいある。はぐれ魔獣を撃破せよ、魔物。はいはい、 HP 障壁、あ、あったなこれ。アーマーブレイク中が行動不能、はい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 。あ、なるほど、対応した武器で攻撃するってこと
はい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 、そういうことね。剣と槍と斧に弱点があるから、あーこういうことか。オディミでまずアーマーブレイクさせて、でじゃあ次はドゥドゥ、フェリックスがなんか言ってる。時間がかかりそうだな。いや黙ってろお前ドゥドゥ任せた。ドゥドゥの斧でさらにこの斧マークのこのガードブレイクのやつを削る。よいしょ、オッケー。ドゥドゥの字の斧ランプだ。ちっちゃい斧で頑張って、よっしゃ倒した。おいフェリックス、こんな連中にやられちゃうわけ。何が時間かかるだって。あんたたち絶対に許さないわよ。え、てか待って、クロニーこれで終わり。あ、撤退した。誰す、お、クロニー。マイトツ先生、事情はわからないが勝ちは勝ち。カマが燃えとる。え、これさ、じゃあカツカレーが裏切ったってこと、あの闇にうごめく者たちを。そういうことなのかな。おい、オディミレベルアップ。まだ上を目指さなくて。いや、いいね、成長いいね。オディミレベルアップ。お、ドゥドゥの字もレベルアップ。少しは成長したか。いや、すげえな、なんか思い切ったストーリーになってるな。もう魔獣とか出すんだ、クロニエとか。この段階でここまで来ればもう大丈夫でしょうか、モニカ。それで、あなたたちはイエリッツァー先生と。これはだから乗っ取られて、体を乗っ取られてないってことだよね。今年のルーベンクラッセの面々ですかね。そうだよ。え、普通にいい子なんだよな、このモニカは。ああ、その通りだが、その制服、士官学校のものだよな。うん、行方不明になってたんだよな、この子。イエリッツァー先生を知っているようだし、まさか士官学校の生徒なのか。いや、そうだぞ。そのマスカだぞ。彼女は去年の生徒。あ、知ってる。アドラークラッセだった。ああそうか、姉さんのクラスの子なんだっけ。あら、じゃあ私たちの先輩よね。どうしてこんなところに。誘拐されたんじゃなかった。去年の暮れ、卒業間近に怪しい奴らにさらわれ。あ、だよね。ずっと閉じ込められて。ああ、それ以来ずっとここにいたのか。このまま死ぬものと諦めていました。ええー、助けてくださって感謝します。前作だと助けられなかったよな。私は帝国の男爵、オックス家の嫡子、モニカ・フォン・オックスです。おー、しかもちゃんと貴族だ、モニカ。へえ、え、これどうなるんだ。変わってくるな、確かに。事情は了解した。あ、アロイス殿。元はといえば、騎士団が盗賊どもを見失ってしまったことで起きた話。ああ、まあそうですね。しかも盗賊の根城を発見し、行方不明の生徒を助け出したとあっては。いや、マジで大手柄だな。誰も文句のつけようがあるまい。上にはうまく言っておこう。わあ、お願いします、アロイス殿。ねえ、なんでアロイスさんがいるの。いや、セイロス騎士団だからじゃない。貴殿らがどこかに行ってしまうから、応援に呼ばれて駆けつけたのだ。ああ、なるほど、そういうことね。まあそれは貴殿らのせいではない。まあまあ、セイロス騎士団が見失ったのが悪いから。イエリッツァ先生の指導に問題があったとも言えんし、堂々と騎乗してお帰りくだされ。いや、全然指導とかしてなかったけどな、この人。馬だけに堂々と。わあ、ははは。我が名はフェルディナント・フォン・エーギル。わかった。はい。なんでオディミもうなずいたんだよ。しかしこれは由々しき事態だ。お、モブ騎士。野外活動中の生徒らを襲った盗賊団が、実はその前にも生徒をかどわかしていたとは。いや、そうだな、今分かったわけでしょ。盗賊団、私をさらったのは多分盗賊ではないですよ。あ、闇にうごめくものか。何、そういうことだろ。砦の中には盗賊とは思えない身なりをした者たちの姿がありました。お、よく覚えてるな、オデミ。例えばですが、盗賊団は彼らによって誘導されていたに過ぎないとか。ああ、もうこの段階で気づくんだ。自信満々に同意する。自信はない。なんだこの選択。逃がしちゃったけど。自信満々でいいだろ。クロニエっていう様子のおかしい人もいたわね。様子のおかしい人って。あれは盗賊じゃないわ。傭兵の私が言うんだから間違いないって。服装も様子もおかしかったな。それもそうなんですけど、私、ほう、
自分をさらった相手に心当たりがあって。え、何？知ってるのか犯人は。何？なぜそれをもっと早く言わぬのだ。いや、割と早く言ってくれた方じゃない？出会ったばっかだし。相手が相手なもので、そのお少し言いにくくて。おお、ちょっと待って、マリトッツォ先生、どういうことだね。ちょっと具体的に伝えてくれ、モニカ君。冷や汗だらだらじゃないの今。私をさらったのは、あ、大修道院の職番トマシさんです。ああ、そっちか。間違いありません。さ、いたな、トマシュ。そうかそうか。歩き方や目つき、杖の持ち方を覚えてて、あの人はただの修道士なんかじゃない。てか、これももうバレるの？トマシュ殿だと。バカな。ちょ、計画ボロボロじゃん。信じがたい。トマシュ殿は私よりも昔からガルグマクに勤めるお方。闇にうごめくもの、大パニックだろこれ。信じがたいが、証言がある以上確かめてみるほかはあるまい。いや、でも実際事実だしな、これ。アロイス殿、いや、いい動きだよこれ。もしトマシュがクロニエの仲間なら警戒を怠るな。あれ、手だれだろう。え、この人さ、カツカレーじゃないの？仕方がないな。レア様に秘密裏に報告し判断を仰ごう。もしかしてカツカレーにならない世界なのか。君たちも今の話は決して他言しないよ。あ、はい、わかりました。ちょっとすごいな。何やら面白いことになってきたよ。な、え？僕にも予測できなかった展開だ。いや、なんだ。お前キープレイヤーか、ラルバ。しかし、クロニエか。前作キープレイか、お前。彼女はあの砦で何をしていたんだろうね。いや、だからモニカになりかわる準備じゃないの。そういえば、戦いの最中にもあの女を気にしていたわよね。まさか知り合い？いやいや、だから成り変わろうとしてたんだよ。さあ、それは僕にも断定が不可能だ。何しろ僕には過去の記憶がない。過去の記憶？あ、そうなんだ。ほとんどが破損してしまっているのさ。へえ。君と出会った瞬間が僕の最初の記憶だ。いや、それ初めて聞いたな。もっと早く言えよ。だというのに、彼女を見た時、え？言葉では言い表せない感覚に襲われた。恋しちゃったんだじゃなくて、その感覚が愛おしいか好ましいかさえ今の僕には判断がつかないんだよ。おお、知り合いってことか。じゃあ、あなたもいろいろ大変なのね。こいつの存在も謎だな。君のそういうおおらかなところが僕にはきっと好ましいんだ。いや、でもこれはこの先どうなるんだ。そもそも闇にうごめく者いなかったら平和なんだもんな、この世界。そういうわけで騎士団にはトマシュ殿を捕獲するよう命令が下った。おーい、トントン拍子。ちょうどトマシュ殿は数日前からガルグマクを留守にしているそうでな。あ、そうなんだ。今いなかったんだ。騎士団は動きを気取られないよう彼の戻りを大修道院で待ち構えている状況だ。もしかして世界平和エンドある、これ。教団の中に内通者がいたとはな。いや、内通者めっちゃいるんだよ、ドゥドゥの字。信じられない話ではあるが、かどわかされた本人の証言だしな。いや、だからガバガバクマク大修道院なんだよ、ここ。おまけに証拠の品も見つかったんだろ。なら捕らえて戦議にかけるのが筋だ。いや、言い逃れはできないだろうな。トマシュ殿が誰とつながっていたか探らねばなりませんからね。いや、もう闇にうごめいてられなくなるんじゃないこれ。結局トマシュってどんな人なの？職番を務めていたのよね。いや、俺もあんまりよくわからん、トマシュに関しては。私も職で何度かお世話になったけど、すごく親切で優しいおじいさんだったよ。なんか普通のモブおじいさんって感じだったよな、前作だと。まあ、だから怪しかったんだけどさ。とても人をさらったり傷つけたりしそうには見えなかったわ。まあ、すり替わる前のトマシュのふりしてたんだろうな。聞けばトマシュ殿は40年以上にもわたり大修道院の職番を務めてきた方だという。フェリックスがめっちゃキョロキョロしてるさっきから。そんな方がなぜ今になってこのような強行に及んだのか。いや、どっかのタイミングですり替わったんだよ。もしかすると40年の間にも似たような事件が起こっていたのかもしれませんね。ほう、アッシュ、似たような事件。一体彼の狙いは何だったのでしょう。生徒をかどわかし捕らえておくなど
フレンちゃんを狙ってるんじゃなかったっけ。ねえ、フレンちゃんの血を。目的について、おう、普通に考えたら身代金が目的よね。いやー違うんだな。あの子の親は帝国のお偉いさんなんでしょ。化けて潜入するためだよね、ガルグマ君。あとは教団の名誉に傷をつけるためなんていうのもありえそうだね。てかフレンちゃんまだ出てきてないな。君が資料を巡らせることを覚えたのは嬉しい話だ。あ、旧友に感謝しなくてはね。ランコの知能レベルが上がってきている。殿下、先日あなたを襲った盗賊もあの男が雇っていたということですか。いや、コスタスは赤い羽ボケ持ちさんじゃなかった。そう言われているが確かではない。繋がりを示す証拠は上がったようだがな。まあある種関係者ではあるけど。それにしてもこんな事件が起こるなんて。いや今後が不安になりますね。今後こんなんばっかなんだよな。はい、修道院の皆さんも他に内通者がいるんじゃないかって不安がってましたし。いやでも確実に流れは変わってきてるからな。教団もせめて雇い入れる連中くらいは先に身辺洗っとけって感じだよな。まあほんとそれ。まあまあでも途中で成り代わられてるからな今回は。きっとそうもいかない事情が。お、あれ、なんだか外が騒がしいような。なんだ、ざわざわしているのか。急げ、門の方は手配済みだろうな。お、セイロス騎士だ。はい、出入り口はすべて。お、反り残し兵士。これはトマシュが現れたみたいだね。ああ、なるほど、確保の動きか。君も行った方がいい、そんな気がするんだ。さあ早く。お、様子見に行くか。じゃあランコ、無言で駆け出す。トマシュのことを口にしてから。あ、いや、ここは口にしていけ。トマシュが現れたんじゃないの。うん、気になることがあるから行ってくるわ。おお、行ってこい、ランコ。おい、だからといって勝手に。仕方がない、追いかけるか。いや、ランコ奔放だな。いや、ルーベンクラスにはいないタイプだ。あ、ムビだ。すげえすげえ。あ、トマシュ殿。あー、こんなんだったわ。いや、人数少な。おい、もっと連れてこいよ。ランコ、あの男。大司教様がお呼びだ。共に来てもらおう。え？あ、笑ってる。ならばこの姿にももう用はない。あー、開き直った。あー、ちょっとやっぱ負けとる。いや、セイロス騎士マジで。いや、マリトット先生は警戒しろっつってたのに。うわー、闇にうごめいてるぞ。おー、変身した。正体表した。頭投げ。今のは。お？あ、え？あ、同じ？同じなのこれ？愚かな獣どもが邪魔をしよって。え、ランコも同じってことじゃん。ああ、逃げた。ちょっと。逃がしちゃったよ。私と同じ。いや、これどういうこと？ランコも闇にうごめくものなのか？